ねえねえカメラさん、去年の写真って今とは全然顔が変わってるね。多分前の方がここのほっぺの肉が多いと思う。シェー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 。もう本当に最近やばい。うわさっきのおさみたいな唇がしたんですか。一番やばいじゃん。 OK ですよね。うちは別にいいよ。いいよ、うちは別に。いや、こっち向いてくしゃみしたから。ほんとほんと。うちこっち向いてくしゃみしてたよね。でもうちこっちちゃんと行ってくしゃみしたよね。みんな見てた？ちゃんとこっち向いてたよね。向いてたら大丈夫。おっさんみたいなめっちゃアップいいそうです。大丈夫です。ちるちゃんのくちゃおっさんみたいなくちゃみアップいいそうです。大丈夫です。